僕は、他者に対する意識は相手の体型変化に気づくのはそれだけ相手のことを気にかけている証拠だと思う。これもう僕は親の立場で子供たちがちょっとぽっちゃりしてきたなと思ったらちょっと運動した方がいいんちゃうかみたいな、ちょっとジュース飲みすぎダメ、お菓子食べすぎダメとかいう面で言っちゃうのが相手のことを思ってるんだけども、言い方もちょっと考えないと子供はどう捉えているかわからないので、そういう面では考えていかなきゃいけないなと思います。ありがとうございます。どうでしょう、杉浦さん、こう痩せているのに太っていると認識している、今多感なお子さんも高校生の娘さんいらっしゃいますよね。そうですね。どうですか、一番なんか体型に対してこう意識をしている年齢かなって思うんですけれども、親としてすごい感じるところあるんじゃないですか。やはり思春期だから、やっぱりさっきのね、TikTok とか SNS 見ていると、やっぱそのいろんなダイエットとかやっぱ調べちゃうとずっと出てくるじゃないですか。そうすると先入観で、あ、私ちょっとこの子より太ってるかもしれないって、やっぱ他人と比べることによって自分痩せなきゃみたいな、あの子みたいになりたい、憧れがちょっと歪んじゃってる可能性もあるので、そういった意識改革をしていかなきゃいけないのかなと、親としても教える立場として、じゃあそういう話もな親子でせなあかんな、これな。そうだね。でも本人は本人でやっぱり気にしてるから、そこはやっぱり、まあ気にしてるからこそもうそこはあんまり深く触れない方がいいのかなとか、でも逆に言った方がいいのかなっていう、そこのね、境目もパパすは言いごづくらい難ね、しい。娘に太ってるんそうちゃでうすかよとか、ね。痩せた方がいいとか絶対言われへんから、ママと娘の関係性とかもあるやん。いや、そう、もう親子でもやっぱり難しいところの本当に問題だと思うので、だ息から。子なら言えんだけどね。で、逆にこの家族内でも話せなくって、その SNS 上だけで情報が入ってくるっていうこともよくな自己い。判断がね、よくないよね、だそういうの。逆に、まあ家族の中ではこうなんとなく話すのはありなのかなっていうのはちょっと思ったりもするんですけど、まあやっぱり言葉選びだったりとかそういうところをまあ踏まえて話せたらなとは思いました。本当ですよね。ではここで辻さんにクイズです。さあ、周りからの発言によっても影響を受けることが多い多感な時期、誰からの発言で一番影響を受けてると思いますか？両親だったり、学校の先生だったり、彼氏がいるかもしれません。お友達の影響もあります。さあ、誰？いや、でもさっきの話の流れもそうだし 親ですかね。親ということで、室伏先生、正解は。では親で正すか解ですね。が、あ、これじゃない。これこれが、です。これね。じゃあまず、今回答してくださいます。ちょっと一個手前のところで、タブー発言というか体験に関して何か言われたことありますかという質問に対して BMI 別に、痩せの方30%、普通体重の方が約50%近い。じゃあ誰にというところいきますと、この通りでございます。一番左が母親と書いてありますね。母親なんです。辻 さん、お父さ正んでもな解、く正母解親です。です。さっきのダメですね。ダントツ。ダントツだダントツ。ね。これは BMI 別に一応示していまして、体型別で見ても、体型に関わらず、母親からの、言われやすいとか、そういう関係性というそうか。ですよね。話しやすいし、こう気づきやすい、言いやすいってところはやっぱりあるので、これ逆に男の子の場合はお父さんに当たるんですかね。どうなんでしょう。調べてみたいですそうね。ですね。先ほどおっしゃってたのは、やっぱりこう男親は女の子に言いづらいっていうことがあると思うので、もしかしたらその確か逆に。パターンもあるのかな。いや、ちょっと反省ですね。こう娘さんと距離が近いからこそ、お友達のようにポッと出てしまう言葉。そうですね。本当それこそもうダイエット話とか。でもアンケートに「ノン」入れてへんやろ、別に。この母親は「ノン」のことじゃないいからや、そうだけど、でも言っちゃいけないというか、こう言い方とか、こう言い回しとか、この話の話し方とか、気づいた時にどういうふうに対応していくかみたいなことはやっぱり学ばないと。覚えがあるということですね。あ娘にり言っまちゃす、あったっりてまことです。すね。もうやっぱりこう普通に、この食べ物痩せるらしいよとか、普通に会話でダイエットの話とかも全然するので、そういう流れで最近どうなのみたいな話とかもやっぱりしちゃうから、体重計乗ったなんつって
ダメだなと思って。そんな時どうしてるんですか、父親として。杉浦さんは。僕は関わらない。そうですね、うん、娘がパパと、あ、じゃあ娘と妻がいる時に、私とママどっちが可愛いとか聞いてくるんです。究極の選択を迫られるんで。それ今関係ない。それ今関係ないです、すいません。いや、はい、どっちにもやっぱ言葉って責任があるなと思って今すごく、はい、感じてました。なぜかラブラブ話を聞かされました。すいません、すいません。